マフラーとかにもね付着して、これ危ないよね。今日は 10W40 にね変えてみて、でこれで漏れで止まんないんだったらもう廃車決定。危ないからね。はい。来るぞ。成功。成功した。成功だぜ。今回は成功だ。ついちゃったよ。これで回らなくなるところまでね。で、ほんのちょっと締めらないけど。戻すね。これをこれ。まあ